にちは、ブルガンガスガンの小川です。ジドリック作るんですかね。はい、改めて原点に帰ろうかと。なるほど、原点回帰。原点回帰あれですか、小川さん、ついにもうやることがなくなってきたという感じですか。そんなことはないんですけどね。そうですね、はい、定期的にこうジドリックを作ってみてこう、ね、自分の味を確認するっていうのはこう実はとても大切なことですから、じゃあ今日はジドリック作りましょう。はい、使うものはベースはタンカレーですかね。セカンド流というかうちでお出ししてるジントニックタンカレーをベースにソーダをちょっとだけ注ぎますと、シェップスのトニックウォーターとライムカット使います。はい、はい、じゃあそれではやっていきましょう。しました、ジントニックです。ジントニックです。お願いします。バーといえばそうですね、バーの、ね、一杯目一番多いのがジントニック。そうですね、バーの、その顔というかそのバーの味が出ると言われてますね。さまざまなレシピ、さまざまなベースでさまざまな作り方ありますので、いただきます。懐かしいです。懐かしい、懐かしいです。ジントニックを練習してた時のバタリー味がしました。それ美味しくないじゃん。でも美味しくないじゃん。違う違う。そういうことじゃない。そういうことじゃないんですよ。こうその時の、うん、あの感じ、あの感じの味がしましたね。なんかありますか。いや、ちょっとあれですよね。まあ原点回避と言いますか。顔を、ね、出してないかったじゃないですか、うん、最初は、うん、だからそれの復刻版じゃないですけど、改めて、ね、改めてちょっとやり直そうかな。 リメイク、はい、リメイク、リメイク、ファイナルファンタジーとかもリメイクしたしね。そうです、セルと一緒ってこと。一緒です。ちょっとパワーアップしてやろうかな。なるほど、思ってます。その第1弾、はい、ジトニック、もう一度ね見ていただけたらいいなって思います。あ、これ見たわとなるかもしれないですけど、確かに顔が出てます。喋ってください。なんか喋ってください。そんなことあります？ねえ、ないよ、ね、眠いよ、いつも眠いけど、あ、これすごい、結構いつもよりも眠い、すごい。今日はもう寝るんですね。帰ってシャワー浴びて寝ようか。いつも眠いけど、うん、いつも大体眠いから帰っていいって言ってるけど違う、一味違う今日は。なんでかな、雨だからだ。分かった、雨の日眠いですか。雨の日眠くない。
まあ、最近気温が下がってきたので、うん、心地よくなってきましたね。布団の中とか全然関係ないじゃん。雨だから眠くない？眠くないです。本当に？え、なんだろうね。でもまあ寒いと、確かに寒いと眠くなるので、冬眠する感覚、ね、そうですね、それはあるかもしれない。だよね。あと、多分雨だからっていうか、太陽浴びてないから、うん、眠いのかもしれない。あ、なるほどなるほど。あ、そうあるもんね、はい、太陽の光浴びると体が活性化するみたいな。お、それじゃん。そうです、太陽の光浴びてから、なんか何時間後かに眠くなる作用が起こるらしいんですよ。うん、眠くならないはずなんですけどね。雨だから浴びてんじゃん。起きてないんですよね。そう、そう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 。眠いというよりは多分起きてないんですよね。ずっと眠いんですよね。そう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 、そういうこと、そういうこと。じゃあ今日はそのところですかね。じゃあ今日はこの恒例のあれにしますか。じゃんけんで。これ、こういうの知ってますか？知ってる。フェアと負けるよ。いきます。じゃんけん、じゃんけん。はい。で、これ渡井くんに勝った人はなんと渡井くんから一杯プレゼント。どうやってあれですか、みんな勝ったって言うじゃないですか。ちょっと勝ったよって言うじゃないですか。負けたら渡井くんに一杯プレゼント。ああ、なるほど。そうっす。僕に負けたらもう正直に、うん、負けました、負けましたと。勝った人は渡井くんから一杯。渡井くんマジ自腹、自腹。じゃあ僕いらない。勝ってもいらない。そんな人いないと思います。いない、さすがにね。それでおごれよって言う人いないと思いますけど。ないない、やめておきます。いないと思うけど、けちゃんけしょ、けちゃんけしょ、さっき言ったんで。そうだね、やべやべ、ちょっとやっちゃった。もう一回、はい、いきます。はい、最初はグー、じゃんけんぽい。